虹色ライダーでございます。はい、漫画の回です。はい、ゲストいます。イエーイゲストはこいつらだはい、ということで、スラムダンクをね、結構スポットを当てて、はい、まあ、順番に喋ろうという企画を打ち立てまして、うん、前に一巻から、両南の練習試合までは喋りました、はい、3人でね、はい、今回あっちゃんいるんで、あっちゃんもスラムダンク全然知ってるし、そうですね、僕はだから前回持ってるんで、なんかないですか、素晴らしい、この2回目、うん、新登板ですけども、はい、567ですね、喧嘩、まあ、宮城亮太が出てきて、はい、三井久志も出てきて、はい、そして、郡上さんの嫌いな、うんうん、嫌いなんすか、嫌いなんですか、じゃあ一応よく語っていただいて、嫌いなんですか、帰ってください、上位戦嫌いなやつはもう語る資格がない、藤間やって、藤間お前らあ、違う、こうか藤間あ、花形まだ早い、まだ早い、出てくるのまだ早い、一回ちょっとごめん、早かったね、俺もいやいやいやまだ頭ってないけど頭ってない如実に温まってなかったですね、今発火してる、もうアップ、もうアップみたいな、そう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 、まあこれはね、宮城が出てきて、はい、三井が、まあ敵役というかね、そうですよ、うん、最初そんな感じで出てくる、うん、はい、まさかね、三井がね、主要キャラになるとは、ね、いやもう最初は思ってなかった、ね、作者も全くそのつもりなかったらしいですよ、はい、だから敵キャラで終わらせるつもりだったんですよ、だけどあまりにも人気が出たから三井が入ったらしいです、マジですか、いやすごいんですよ、あの段階で人気出たんですか、あの段階で人気出たんですマジですか、男前なんで、それ衝撃、はい、ロン毛よかった、ロン毛歯抜けで人気出たんですすごい。時代って怖い。そうそうそう。時代って怖い。どう考えてもやられ役。そうですね。いや、だからもう最初は三井じゃなくて、やっぱり水戸が新入部員として入る予定だったらしいですよ。一番最初構想の段階では。水戸洋平です。水戸洋平？はい。まあこれはね、ちょっとネットで言われてるだけなんで、まあ、そこまで作者のインタビューでもろその井上先生の肉声でではないんですが、まあまあちょっとね、その都市伝説っぽくなりますけど、そのぐらいやっぱり三井が一気に人気出たと、はい、はい、いやー、三井はでもやっぱいいね。三井はいい。本当にいいよね。三井はいい。こんだけ、まあめちゃくちゃにした張本人でありますけども、はい、まあそれを償うっていう意味で、こう三井がバスケに専念するっていうところがやっぱり。でもあの段階で人気出たのって信じられない。信じられないですね。クソ客です。クソ客で、クソキャラですからね。あとのとこ見たらすごいわかるけど、あの段階で。あの段階でマジ悪いやつ。ただの悪いやつ。悪いのに弱いっていう。悪いのに喧嘩弱いっていう。そうそう。アトリーもめっちゃやられましたね。マジっすか。で、まあ、その、まあ、バスケ漫画じゃないですか。はい、バスケ漫画だけど、うんうん、この不良のその喧嘩のシーンというか、そこもなんか、きちっと書いてるというか。結構長い、ね。今日長いよ。7巻なんかもう全部喧嘩ですからね。そう、大体ね。大体出したら。でもあの回、すごい好きで、俺。多分、その、この真相版、今これだけど、もともとは、あの、初期のやつで持ってたんで、はい、7巻8巻めっちゃ読んだ後あって、すごい薄いの覚えてない、まあ、そのないんだけど、好きだな、そんぐらいめっちゃ見てた、なぜかあの喧嘩のシーンっていう、マジですか、あそこ結構重要シーンっていうか、まあ、これからのバスケが始まるっていうので、絶対必要なシーンだったから、はいはいはい、ただの喧嘩じゃないんだよね、うん、確かに、みんなが集まるっていう意味のシーンなんですけど、確かに、確かに、藤井さん、そうですね。いやー、なんかバスケのメンバー、まあ、5人とかじゃないですか、うん、そのレギュラーは、うん、こう考えたらすごい面白いなーって思いましたね、その、うん、いろんなさまざまな能力を持って5人でやるのもバスケもでもあるんだみたいな、これを見てからもハマった感じですね、まあ、いつ宮城が出てきたあたりからも、さっきいや、計算に入れてると思ったんですよ。いや、本当ですね。ああ、三井、ね。三井が、はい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 、最初こう、うん、なんつうんですか、いまいちなキャラで、うわ、悪いけど、うん、いや、ひどいなと思ってたけど、やっぱこう、構成して、うん、こう、繊細な、それもスリーポイントっていう、こう、うん、で、輝かせたっていう。いや、すごいな
って思ってたんですけど。そうですね。いや、でもこれもね、まだちょっとね、信憑性はあれなんですけど。ミトは違う。ミトは違う。だからミトがスリーポイントシューターになる予定だったらしいです。やっぱりそう考えても小国にはスリーポイントシューターが必要なんで。だからミトだった可能性がある。そうです。だからミトが、あの、桜木花道、ちょっとこのくくりのちょっと出ちゃいますけど、桜木のあの、徴用戦の後ですね。はい。あの、体育館で、二人で、ミトと二人で、洋平、俺今日、昨日すごかったみたいな聞いて、そしたら洋平が、天才なんだろみたいな。あの歓声聞こえなかったのかなんてあるじゃないですか。あの時に、ミト、三点シュートって言って、三点シュートやってるから、あれが匂わせなんじゃないかと。なるほど。実は、ミトが三井がいない世界戦では、すぐそのシューターだったんじゃないかという話が出ております。そういうことか。そうです、そうです。マシではないですね。まあ、それはそれで、ミト洋平かっこいいですからね。そうです。いや、特にしかも、この間の、喧嘩の時のミト洋平のかっこよさやばくないですか？神対応。神対応。やばいっすよ。とんでもない頭の切れる男。で、俺、前回のスラムダンク語る回でも言ってるんですけど、俺はミト洋平は虹色ライダーだと。そうなんですか？俺の中では。ミト洋平なんですか？ミト洋平なんミト洋平で登録してますから。やばい。頭が切れる。で、そんなかっこつけないけどかっこいいみたいなのが、ちょっとこう、虹色ライダーじゃん。いや、荷が重いなぁ。まさか、水戸洋平だった。水戸洋平。確かにそうですね。東野の水戸洋平。そうですね。縁の下の力持ちみたいなところは、まあまあまあ、そうですね。実はすげえ実力者だし。喧嘩もめちゃくちゃ強い。三井全、一歩も、三井手も足も出ず。そうですね。全然勝てない。全然勝てない。なんであんなに、一応頭みたいな感じになってましたけど、ミツ本当に喧嘩強いのか。よく、鉄夫がついてったなと思いますよね。鉄夫がよくミツは強いかな。なんでいや、そう、だから、鉄夫と三井の出会いを俺は見たいんだ。いや、そうですね。それで描かれてないじゃないですか。なんで鉄夫は三井とあんな仲いいのか。確かにね。なんか、鉄夫ってね、高校生にも見えないじゃないですか。ヒゲも生えてるし。でも、あれか。金持ちっていう設定はないですよね。出てないですよね。出てはいない。出てはいない。でも、すぐ差し場にしたりとか。なんか、綺麗にした。金目当てちょうどですか。鉄道は。いや、なんか、その金の力で最初はあれだったけど、いろんな視線を二人でくぐってきて、仲間ができてとか。いや、そういうわけじゃなさそう。勝手な。歯も別に保険効くんだ。ああ、そうです。金持ちじゃなくても、そうです。別に綺麗にした強制ではなくて、あとなくなってるから、あれは保険降りるんで。保険降りるんで。保険対応で。そういうことなんですか。なんか弱いから、守ってやらなきゃダメだ。なんか、ほっとけなかったんじゃないですか。鉄道の、じゃあ、鉄道から見たら弱いから。うん。鉄道もなんやかんやで、最後また、一回出てくる。レビュー一回。ああ、出てくる。バイクで去るやつ。はいはいはい。ヘルメット取るやつですね。なんか、ジャーナスポーツマンみたいな感じ。そうです。ああ、ありました。まあ若干、その、三井という人間を、まあ認めてるという。そうだね。だから、ね、まあ不良の世界に来た時も、まあ心地よく。確かに。受け入れてくれたんじゃないかなと。そういう想像で。いや、そうですね。かなって。いや、そのシーンで言うと、やっぱもう、後々大人になってから気づいたんですけど、あの、三井がね、病院行って、膝の検査してもらってくる帰りに鉄夫と会うじゃないですか。そして、その時に、病院から出てきて、ああ、と思ったら、鉄夫が、こう、来て、で、三井か、鉄夫みたいな。して、パッてこう、鉄夫が上見るんですよ。そしたら、三井は、その病院が上にあるから、あ、一応膝の検査してもらったんだって言うんですけど、鉄夫が、ああ、髪切ったのか。言ってましたね。だから実は鉄夫は別に病院を見てたわけじゃなくて、三井の頭を見てたんですよ。だから、三井の中でもう、この髪の毛単発はもう馴染みすぎてるんですよ。もう部活とかもやってるから。もうスポーツマンにもう切り替わってるんですよ。だからそこを頭を見たって気づいてないんですよ、鉄夫が。鉄夫は病院見たから、あ、膝の検査してもらったんだよって答えてるんだけど、実はもう鉄夫の中ではもうあんな長かったのが短くなってるのを、髪切ってるねってことを言って、だからそこにもう三井が不良からスポーツマン、バスケットマンに変わったというのが、あの一コマに描かれてるんですよ。素晴らしい。深い。すごい。ありがとうございます。深いね。はい。ありがとうございます。いやー、なるほど、なるほど。そういったのは気づけなかったな。ぜひ見てみてください。なるほど。これ、ちっちゃいコマなんですね。深いですね。喧嘩とかも、僕、まあ最近思ったのが、なんか生々しいの好きなんですよね。本当に現実感があるような。そういうのが好きで、スラムダンク結構そういうのあるんですよね。あ、でもバイオレス苦手じゃないかな。さっきそう言ってました。そうで
そくさくないのがいい。まあそのバランスもいいんですよね。あ、うん、バランス、その桜木はあのパンチしたら吹っ飛ぶぐらい強いとか、そういうのも上手ですし、うん、なんかその対決の仕方も上手、もう書く人がもう生々しい、リアル、今度はカードでいくぞみたいな、なんかあったじゃないですか、ね、ここでここじゃなくてここでってね、ありました、そうそうそう、いやいろいろいや、詰まってる、詰まってる、喧嘩のシーン、詰まってる、喧嘩のシーン、もうバスケしなくても売れるなって思っちゃうんですこの漫画自体ね。これ結構違いない。まあ時代的に結構ヤンキー漫画多かったもん、うん、そうなんですよ。あの別に、はい、まあこれヤンキー漫画じゃないんだけど、はいはい、まあ、ちなみに僕はあのヤンキー嫌いだったんで、僕はヤンキー嫌いだったんで、勉強してる。あのまあそっちのタイプだったんで、あの迷惑かけられる側だったんで、スラムダンクちょうど読み始めのタイミング、知ったタイミングがちょうど喧嘩の回だったんで、はいはい、またヤンキー漫画かよ、はい、って思って読まなかったんですよ。あ、そうだったんです。後からバスケ漫画じゃんってなって、なんだよみたいな。なるほど。なんだよ、ヤンキー漫画かと思ったよみたいな。そのくらいもう板についたヤンキー漫画のね、井上先生、すごかったです。あとで読んだら意味もあったし、あ、なんだよ、入ったタイミング悪かったよって思いましたけど、確かに確かに面白かったです。あとあれですよ、あのヤンキーばっかかよって思うけど、うん、実際こうヤンキーとか喧嘩とかするぐらいエネルギー余ってるぐらい元気な子じゃないと、うん、やっぱこんなに全国とかで活躍できない。確かにそうですよね、うん、まあ、もちろんスポーツエリートみたいな人もいるけど、うん、そのぐらいこうエネルギー余ってるやつがこうやっぱりこう、確かに、はい、うん、そんなおとなしいやつはなかなか上までいかないと思うんで、っていう話かなと。あんなに止められてんのに一番最初に手を出したのはルカワですから。ルカワがさっき一番最初に手を出しましたからね。ヤンキーではないんだけど。いや、けどやっぱこのぐらいのバイタリティじゃないと全国で。カラマとかハートもどっちもあるから、まあ活躍できると。そういう通りです。感じですね、きっと。そのまま商用戦行っていいですか。喧嘩の話がずっと。そうですね。わっさー。シャーそれが来たじゃないですか。ああ、それが今温まってるんで、やっと出ました、来た。なんかさっきなんか、来た、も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 た。これやるからさ、シャアやるからさ、もうやってくれかな。こっち、こっち。私ね、また右で打ってましたけど、田島さん。なるほど、ちゃんと左で。そうです、お願いしますよ。徴用戦。徴用戦ですね。いい試合だよね、これも。すごいいい試合です。最高ですね。まあ、桜木が、まあ、ダンクを決めるっていう。はい。でも、あるし、はい。あと、まあ、三井のところもね。はい。まあ、宮城ももちろん、あの、描かれてるんだけどね。まあ、商用側も、なんかね、いろいろ思うところ。長谷川だっけ？長谷川。長谷川。三井と。そうです。ボックスマンやらしい。ボックスマンやらしい。止められるのか、相手は中学 MV だぞ。任せろ。因縁がありますよね。そうです、そうです。はい。坊主頭の時に。あ、そうです。中央の三井見てね。お前は俺に勝てないっていう理由はちゃんと、もうあの時くれてる三井見てますから。あ、そうですね。そうです、そうです。文章さん、あんま好きじゃないですか。なんかそう言ってましたね。好きじゃない。なんかあんまり、商用戦が好き。なんか、藤間が嫌い。いろいろあるんですよ。商用でなんか、藤間最初からデオやとか、そういうことを。いや、それはだもん、もったいぶっといて、負けるっていう、あの流れが。最初から出てれば勝てたじゃんっていう。そういうことを。あ、いう、まあ、まあ、そう。いや、なんか、なるほど。なんか監督として一番やってはいけないもう基本的にどんな相手にも全力を尽くすっていうのが上昇チームの基本じゃないですか、ね、そうですね。なんでこんな油断してんだみたいな。なるほど。それが気に食わないっていうのまず一つ、うん、あ、まあ、ましてや結果的には確かに知らなかったらいいんですよ。湘北自体無名で1回戦で当たってとか、でも勝ってるのも知ってるし、ルカが得点どれぐらい取ってるかとか、赤木がこれぐらいとか、なんか成績もあるじゃないですか。そうですね。湘北のチーム知ってましたよ。中学 MVP だぞとか、なんか知ってて。そうですね。全部総合でお前出ろや最初からみたいな。ふざけんじゃないみたいな。藤間に物申したいから。そうそう。しかも、怪我とか知ってて欲しかったんですよね。ああ、どうせなら。なんか怪我してて、海難にまで直せるから、そこまで俺を温存してほしいみたいな。理由が欲しかった。だから、花形もこれもわかるんですよ。待て。前は海難戦で。そうかそうか。怪我が悪化したら困るから。勝負では。ちょっと船では出られないみたいな。欲しかったんですね。そう。まったりかい。しゃあ、ほんと余計に、ああみたいな。なるほど。イライラしたっていう話。いや、まあ、そうそう。で、なんいいんじゃないですか。あと監督がなんかいないからどうこうとか言うじゃないですか。うん、そうですね。選手権監督なんでね。まあすごいやつか。そうです。そういうのもありますけど、いや、もう、
バスケなんて監督できるじゃんってあんた。しかもあんたポイントガードでしょっていう感じですよ。なるほど。自分からしたら。コート上のポイントガードは監督と言われてますから。そうそうそう。もう好きで。まあまあ、俺はできる。ダメなんだよ。具体的にはじゃあそこは、じゃあどうぞ。あ、僕はもう、いいんじゃない本人の自由。あ、そうそう。そいや、だからちょっと気になるんですよ。だからそのね、全国常連のめちゃめちゃ強い部員がこんだけたくさんいる商用になぜちゃんとした監督がいないんだっていうのは気にはなるけど、しかもそこ理由をね、ちゃんと描いてほしかったなっていうのはちょっとあるんですが、まあまあ、でも、いいんじゃないかな。じゃ僕これ好きなシーンあるんですよ。これ語りたいなと思って。やっぱ僕ね、あの前回も言いましたけど、一番好きなキャラクター、赤木武典なんですけど、そうなんですね。この商用船の、そう、そうなんですよ。商用船のね、前、はい、うん、赤木の家に、桜木が一人で訪ねていく、はい、あのシーンが僕めちゃくちゃ好きで、何が好きかって、やっぱこう、新聞はいらんって言ったら言われたんですけど、新聞って言った桜木が。で、桜木は、こう退場にならないためにはどうしたらいいか教えてくれ。もう、ここにまず桜木のめちゃめちゃ成長が描かれてる。そうですね。もう、そう、それまでの試合で全試合退場してたの。そしたら、そうやって言われたら赤木が、たわけって言って、どんな上手いやつでも、その、上手いディフェンスとファールは紙一重だから、今ここで口で言ってどうにかなるもんじゃねえから、つって突き返すんですよ。そしたら、突き返した赤木をグイッと、ね、桜木もう一回、でももう退場するわけにはいかねえんだって言うんですよ。あの時に赤木が、セリフはないんですけど、っていうコマがあるんですよ。あの、赤木が、こいつなかなか、こんなこと言うようになったかみたいな、セリフはないけど、あるんですよ、そのコマが。もうあのコマの赤木が好きで。して、これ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 皆さん、これです。このセリフこそないんですけど、おっみたいな顔してるの。して、赤木がそこから語るわけですよ。ね、やっぱ上手い、ね、ディフェンスあれだな。から、とにかく抜かれないことを考えろと。はい、ね。抜かれないためには、日々のフットワークを、お前の嫌いなフットワークを鍛錬しろよって言って、基礎そう、返すんですけど、その後、ハルコに、まあ、新聞の人今日粘ったんだみたいな。言ったら、ね、なかなか根性を見せやがる。商用船の鍵を握るのはあいつだろう。つって、ハルコが、みたいな。はてな、みたいな。でも、この赤木のね、この直接は褒めないんですよ、桜木は。そうそう、ね、根性を見せたなとか、よく言いに来たなとか、絶対言わない。で、厳しいことを全部言うんだけども、実は認めてるみたいな。ここが僕はね、赤木の好きなところ。男っぽいですね。武士。武士です。根性あるの好きですもんね。そうです。赤木は。そうです。もう最初から根性あるかどうかをハルコに聞いてました。聞いてましたね。新しい、なんかすごい子がいるなって。そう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 。言ってましたね。そうか。言ってましたね。根性なしがみたいな。いや、調査で物言うからね。そうです。あれはいいシーンですね。まあでも実際、まあリバウンドね、すごい取るし、ここで、花形がもう、なんだこいつは。ああ、そこ、そこ、商用戦で。うん、そうそう。開花しました。開花しました。開花しましたね。あと三井の熱いところがね、描かれてる。三井デビュー戦ではないんだけど、に近い活躍。そうですね、商用戦。商用戦はやっぱもう、鍵を握ったのは桜木と三井ですよね。まさにそういう内容になってますよね。そうそうそう。三井が休まないっていうね、フリースローすぐ打つっていう。ああ、そうそうそう。ここが、間違いない。ミッチの熱いところ。小暮が、あ、よかった、フリースロー3本だから休めると思ったけど、うん、うん、打つな、すぐ休まねえ。なんで休まねえ、なんで打つな、ありがとう。俺の気持ちが冷めないように言うわけですよ、これ。来た！ちょっとオーラ出てるよ。わーってなった。そうそうそう。熱いね。気持ちが冷めない。ありましたね。いやー、これ素晴らしいですよ。すごい面白い。あれ？やっぱ修正面白いですよね。いや、もう好きですよ。だからスラッタングが好きなんですよ。うん、もうその、やめましょう、そういうの。藤本はそこに目をつぶせば、まあ。潰せば全然かっこいいポイントガードですから、すごい好きな。ちょっとした、群長さん気になったツッコミポイントのね、ですね。そこだけで。中央戦が嫌いっていうよりは、そこが気になるってことですね。だから結構、まあ、その桜木のそのダンクシーンとか、もう夢に出てくるぐらい。夢、そうそう。いろんな角度で、デデン、デデン、みたいな、こう、上からとか。それも結構こう、すごくて映像の撮り方みたいな。アニメとかでも、こう、上から行っちゃったみたいな。こう、ふわーって、こう。重要なシーンですよね。だからこの、最後、あの、スラムダンク、まあ最終回はさ、桜木、群青さん前言ってたけど、ダンクで決めてないって最初。桜木がね、スラムダンクなのにダンクで決めてない。ここが、やっぱ、ダンクをしてるんですよ。桜木が初めてのダンクで。タイトルがさ、これ好きなさ、このタイトル。結構タイトル好きな人で、まぐれだとしても、
ここが素晴らしいです、うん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 、ここがすごい印象的で、いやだからもう僕11巻の表紙めっちゃ好きなんですよ。11巻の表紙って桜井が一人で、で、そこまぐれだとしても表題としてこう書いてあるんですか。あのまぐれだとしてもで桜井のこの感じめちゃくちゃかっこいいなと思って、ね、まぐれだとしてもっていうタイトルつけるセンスがすごいですよね、うん、いいよね、はい、いいっすね。ここがやっぱキーポイントというか、うんうん、あれね、重要な戦いです。まあファールにはなっちゃいましたけど、そこがまたねちょっと憎いところが、そうですね、点にならず、まあ、うんうん、はい、大丈夫、ずっと100巻ぐらいまでやってやってる。いや、これは賛同されます、ね、あれやっぱ31巻でもう三能戦で終わるから名作ですよ、ね、まあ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 確かにいいと思います。難しいですもんね、そのそれ試合も、なんか、試合展開もね。変な方向に行っちゃうのもあるじゃないですか。だからさっきのルローニ剣心で言うと、やっぱどんどんそのね、剣心めっちゃ強い、インフレ化すると、ね、こんな相手に勝ったのに次のやつめっちゃ強いみたいな。じゃあ最初に出てきたやつってそんな弱かったのみたいな感じになりがちなので、そういう意味ではこの31巻で終わってよかったんじゃないかなっていう。そうっすね。唯一言えばあれぐらいですね。ちょっとまあ商用戦じゃなくなっちゃうけど、その31巻でって話をすると、あの、何でしたっけ、あのやたらと体強くてダンクしたらみんなぶっ飛べついたじゃないですか。あ、はいはいはい。明豊工業の。ちょっとあの試合として見たかったかなぐらい。なるほど。確かに。あいつが活躍するところとか、体が見たかったかなぐらいはありますけど。それはありますね。まあでもまあまあ、全然31巻で僕もいいとは思うんですけど。だからあれを出すってことは井上先生ももうちょっと続ける気あったのかもしれないですね。あいつはかなり鳴り物入りの選手とか。そういう雰囲気ありましたよね。まあそれぐらいかなとは思いますけど。まあまあ、全然。三郎に勝ったけど、優勝ができずっていう。そうですね。いいですね。567ですね。新装版の567の、はい、まあ、話、はい、最後ちょっと僕、あ、はい、最後だけいいですか、はい、ちょっとね、はい、まあ小暮がね、結構その三井との絡みもあって、うん、こう怒ったりするじゃないですか、うん、で過去話をしてくれるっていう、うん、でその小暮 の、 あの T シャツね、ここやっぱりねセンス、うん、見てください、はい、現在これウサギね、過去イチゴ、うわなんかいつもなんか可愛いの着てるな、そうなの、いや知らなかったですね、変な変な、すごい、確かに確かに、猫の時もありましたね、あった気がする、そうなんだ、可愛い、そんな可愛い感じなんですね、そうなんです、大人になるよ、ついって言ってウサギなんだ、あーそうだ、あー知らなかった、このそこウサギみたいな、なるほど、ミツそこへメインって何も話入ってこないみたいな、そんなシーンないけど、ウサギ来てんじゃねえか、お前に言われたらないわ、そんなシーンはないんだけど、気になってしょうがないだろうな、なるほど、そうなんだ、ここね、ここがなんか遊び心なのかなというところで、小栗君のキャラクターですね、うん、まあこの名台詞はね、うん、まあいいですね、安西先生の、あ、ちょっと有名すぎる、ちょっとそうそうですね、あえてじゃああえて有名すぎる、何かっていう、そこはですか、ね、それが出てくるシーンですね、喧嘩といえば、そうです、誰も言わないみたいな、もうスラムダンク初心者なんで、そこは、うん、株が、あの株が上がったんですもんね、これからですもんね、安西先生が、ああまあそうでしょうね、うんうん、急にそうでしょうね、ここが一番近い見せ場ですからね、やっぱりみんな尊敬の眼差しで安西を見るっていう、まあそうだね、うん、そうなってるね、うんうん、いいっすね、いろんな見方があって、まあ、ここはねバスケに限らずだから、うん、そうですね、うん、諦めたらそこで試合中に、うん、なるような、そうですね、はい、人生の教訓ですよ、うん、最後ですね、はい、あんまり、じゃあ、うん、出てこなかった、うん、宮城亮太で、あ、お願いします。行きますか。はい。出てこなかった。ちょっと動きありね。はい、動き。タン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 。セカンド。俺が一人だったら止められて思ったかい？あ、うだかよー、あー素晴らしい宮城ですね、これならいつでもブロックできるか。